カキンゲームズ。ハロー YouTube。 ヒカキンゲームズへようこそ。どうもヒカキンです。さあやってまいりました、超重心祭。それもご覧ください、このなんかいつもにも増して豪華に見える超重心祭。ゴッドストライク、ベートーベン、上杉謙信、徳川家康、モーツァルト。でこん中だったら僕はねベートーベンが欲しいですね。プシュってやりたいからさ。んで、あとはねこれ変えると変わるんですけど、あ、ここですね。アテナとかもね綺麗だよね。なんか最近の新キャラってみんなかっこいいですよね。ただ僕はフル株でもいいですよ、全然。あ、この辺ですね。ハーレー X とかね、やっぱいいですよね。ということで、男ヒカキン一発勝負、ベートーベン狙っていきたいと思います。シングルガチャいくぞ。確定が来るぞ、ベートーベンよ。大丈夫、もうベートーベン、モーツァルトといったら音楽ですから。もうこれストライクショットーっていう、もうサウンドが鳴り響きます。いきます。え、なったマジでやったぞ、おい、マジでやった。戦国戦国戦国系音楽系、うおー、ハンターキング、やばー。あ、鳥肌、リアルリアル鳥肌、やべー。いや、ベートーベン、これベートーベンに祈りが通じたのか、祈りが通じたのかしら。ハンターキングだ、やべえ。魔王キラー、ストライクショット大物狙い、壁にバウンドすればするほど攻撃力アップする。え、これヤマトタケルとか倒しやすくない？最近クシナドも取れたからさ。ただこれあれないのか、重力バリアとかアンチ重力バリアとか拡散弾 EL3。超嬉しいな。でも結構この子はフル株ですね、ナンバー195。でもあんまり見ないですよね。やべえ、なった。え、自分のになったのって初かな、動画で。やば、すごい確率だな、やば。ちょっと調べてみよう。昨日ね、友達のガチャね、引いていいよって言われてピンってやったらブラフマーが出たんですよね。今回出やすいのかしらね。ハンター、ハンターキング。あ、これだ。で、神化するとこれか。お、アンチ重力バリアだ。砲撃型、砲撃型、やべえ。おー、スピード速いんだ、やっぱり。おー、攻撃力。タスもね、HP も。あ、HP が少ないんだ、これ結構。ただ、4200まで足せばいいんだよね。おー、西郷隆盛感もありながら、砲撃もありながら、カンカン力が強い感じだよね、アンチ重力バリア。おー、友情コンボ、ワンウェイレーザー EL。え、つえー、拡散弾 L2。やべえ。はい、というわけで、神化するとめっちゃ強いみたいなんで、とにかくどんどんこいつのレベル上げ頑張ります。最近ね、パズドラがあんまりついてないんだけど、モンストがなかなかついてるね。いやー、まあ、モンスト頑張れってことですね。頑張ります。本日のこの動画がもしよければグッドボタン、高評価をぜひお願いします。本日もご視聴ありがとうございました。このヒカキンゲームズチャンネルをまだチャンネル登録お済みでないという方、ぜひぜひ登録お願いします。今スマートフォンからご覧の方は、この動画画面の下の方に見えるチャンネル登録ボタンを押すと登録できます。 PC タブレットからご覧の方は、動画画面内のこちら側に見える登録ボタンを押すと登録できますので、ぜひぜひお願いします。その他、私ヒカキンの LINE 公式アカウント、 Twitter、 ブログのリンクも動画の概要欄に載せておきますので、ぜひぜひ友達登録、フォローなどお待ちしております。バイ。